祭りの格好全部一揃い揃えたじゃないですか。揃えました。そしたらあの髪型もあるんですよ。そうですよね。そうこれのままじゃちょっとなんか、ね、フィニッシュじゃないですよ、ね、そうバサバサしてみこし担いだ時もちょっとこう髪痛かったりするんですよ、うん、あのみこしの棒にこう挟まっちゃったりとか。やっぱりまとめるのがいいですか。そうそうそう、うん、でそれにはちょっとこういいお店があるので、はいはい、まいちゃんにそこに連れてっていいですか。じゃあお祭りのヘアをちょっと挑戦してみる。はい、ちょっとねお団子みたいにすると思うんですけど。はい、こちらです。お邪魔します、はい、すいません、お世話になります。なんかお祭りヘアにしていただきたいなと思って、うん、の方で、はいはい、ちょっと挑戦してみたいんですけど、ね、はい、大丈夫ですか。彼女ちょっとやってもらっていいですか。ちょっと短いけどいけるかな。大丈夫。はい、ちょっと短いので巻いた方が、うんうん、あの曲げになるのでちょっと巻きますね、うん、はい、長い毛だったら別に巻かないでも、うんうん、くるっとねお団子したりとかね、うん、男性はお祭りの時期にやっぱりそのお祭り仕様の髪型にこうカットしに来たりとか。ここには来ないですけど、うん、やっぱり短くしちゃうし、みんな、うんうん、祭りマジックみたいなのがあって、うん、それで祭りの時だけかっこよく見えるみたいなゲレンデみたいな言われてみるとそうかもね。あ、そうですよね、うん、場所は違うけどね。そそう、本当の3日、2日ぐらいだよね。そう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 、その時だけかっこよかったのにみたいな。かっこよく見えるんだよね。だって女性もそうでしょ、あの格好に来れるんじゃないの。そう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 、この3日間で捕まえなきゃ男。そうすっかり祭りの女になってます。祭りの女になってます。いやでもやっぱこうピシッとしてもらうと気持ちがね、なんかねっていう。お、完成ですか。はい、おー、完成です。どうですか。私後ろ見えてないんだけど、やっぱり後ろすごい綺麗だよ。かっこいい、かっこいい。やばい、血が騒ぎます。あ、すごいですね。スイッチ入ってきたね。入ってきた、入ってきた。え、ちょっとなんでこんな格好してんの。着替えないと、着替えないと、祭り行かないと、はい。しっかりお祭りヘアですよ。祭りの女になってますから。もう祭りになっちゃってるじゃないですか。一人だけ、一人だけ。上だけで。ここでしょ。はい、そうなんですよ。ここは、うん、あのもう祭りカットで有名な。なんで。もう多分今日もいらっしゃると思うんですけども。じゃあもう。祭りの前になるとみんなここにこう。みんなここに祭りカットに。だから浅草の人大体同じ。みんなここに。まあみんなってことはないんですけど。女性はこの祭り、これが祭りカット。祭りヘア。祭りヘア。まとめ髪で、うん、ちょっと祭り買ってみますか。行ってみましょう、はい、多分いらっしゃると思うんですけど、ね、見てみましょう。はい、失礼します。なんか祭りカットっていうのがあるのか。はい、え、このお客さんも全部祭りカット。そうですよね。なんか前を見るとこう前が少しスッとスッと初めて巻いた時にちょうどあのこの部分が、うん、なんていうの、フラスの中にこうえぐれるような感じでスッと持ち上がっていく。持ち上げる、はい、これは大体もう三社祭りの時は男の人はみんなこの髪型なんですか。みんなではない、みんなではないけど、やっぱりね、あの結構やる方多いですよね。すいません、お客さん、普段どういう髪型するしてるんですか。いつもはもう普通にいつも、まあ、オールバックとかオールバックとかそういうですよ。三社の時になるとこのカット、はい。あ、やっぱりなんか気持ち変わりますか。神様の前に出るんで、あの綺麗にしとかないと失礼なんで。神様の前に出るから、もうなんかやっぱりかっこいいですね。こんな感じで違う。おお、出ました。かっこいい。これこそ、あ、大丈夫です。三社祭りの男。こういう感じで祭りカットで始めに出ましたね。いかがですか。はい、僕ですか。僕ね、
やっぱさすがにね、うん、祭り終わった後のことを考えてしまうんですよね。ちょっと長めのお祭りカットしてもらえませんか。やっぱり長めだとちょっと閉まらなくなりますよね。やっぱり気合い皆さん入れてますから、ね、やっぱりあの鉢巻き巻いてピシッとした感じで、あのまあカッコつくんだと思うんですよ。だからあの奥さんもね、あの時マリー1ミリの感じなんです。かわいい。やっぱりこれはこれでちゃんとこだわりがあるんですよね。何そんなちょっと長めのお祭りカットとかそんな、うん、そんなチャラいこと言ってるんだったらやるなってことちょっと中途半端なメッシュの入ったお祭りカットとかちょっとあのお祭り平気じゃないですよね。やっぱここまでいかないとってことですね。確かにすいません。だけど祭りカットはすごい、はい、すいません僕には無理です